フィッテルさん、ホットで専攻カフですね。今週はやってまいりました2ホットケーバー。はい、ということでですね、今週も反省会やっていきたいと思います。はい、反省あります。フィッチューさん風邪ひいたみたいです。うちの中でちょっとね、風がくるくる回ってるようで、フィッチューさんも映ったっぽいです、お姉ちゃんから。ちょっと声を、はい、そうですね、残念ながら声がおかしいみたいですね。でも顔は同じなので大丈夫です。はい、はい、ではやっていきましょう。ではまずですね、はい、土曜日に行われた、ラジオ日経杯京都にサイステークスですね、はい、こちら自分の、まあ、オールナットが出走いたしました、はい、で1着はシーエンペラーということで、強かった ね、うん、もう圧倒的一番人気が、うん、本当だね。でもなんかね、事前になんかシーエンペラーのお母さん、お父さん、うん、お母さんかな、なかなか亡くなられたっていうのを聞いてね、よかったね。でもね、うん、なんかね、ね、本当にそれは良かったなと思いましたね。あの取れたからね、レース、うん、うん、ね、だからお母さんもきっと天国から見てるんじゃないかなと思って見てましたけどね。はい、はい、ね、素晴らしいレースでしたね。はい、はい、2着にはプレデュードシティということで、こちら、予想が当たりました。はいね、これ10番人気でした。はい、すごいよね。なかなかやってくれたなっていう感じですね。まあミークスタンなんで、はい、で3着にはユーガちゃんということで、サトノシトラーセ、はい、ここ13着は順当だったんだ。あ、そうだね、今思うと。で2着が荒れたんで、まあ3連単も荒れたということで。あ、私今気が付いたんだけどさ、うん、私あのワイド当たってたんだ。今気が付いた。ああ先ほどノートを書いてて、今週の成績の自分のね、うん、でね、飛ばしてた、忘れてたわ自分で何買ったかを、うん、やったー。はい、はい、で自分のオールナットは、まあ、7着と散々な結果です。そうだ ね、ちょっと惜しい感じだったな。枠もせっかく良かったのに、ちょっとあまり最後の伸びがちょっと欠けてたかなって感じだね。いい感じだったよ、途中までは。なんかもったいないなっていう。そうだね、今後にご報告期待っていう感じですね。まあ、はい、はい、でですね、京阪杯こちら、はい、まあ荒れたっていうか荒れたね。これ日曜日の方ですよね。ね、日曜日の、はい、の12レースですね、うん、京都。今回はね、はい、ちょっとね違くて、ね、ね、そう、だから馬券買う時にあれっていう感じだったんですけど、で1着にはですね、うん、4番人気の東進マカオ、はい、2着には、1番人気のルガル、はい、で 3着には6番人気のエイシースポッターということで、はい、ね、はい、2着だけがちゃんと来たっていう感じで、そうですね、それ以外は全部来なかったっていう。はい、私ね、3着の馬を絡めてたので 2,3、うん、で買うことができました。こちらもイエイ、ね、はい、でね、4着と、結構接戦だったね、うん、トラベスーラということでですね、これ来てたらね、ダメだったんですよ。だからね、ほんとセーフだった、私としてはセーフだったんですけど、いい、もっと大荒れになって、結構いい試合でしたね。でもいい試合というか、一応8歳なんで、うん、うん、いやすごいよね、8歳でもやっぱいけるものは、いける馬はいけるんだね。ね、このレースにはですね、自分と、リオンさんがお気に入りの馬がいるということで、はい、ね、仲良く11着12着を取ったということで。そうなんです、君はクイーンですよ、君はクイーンね。1番人気とか2番人気とか、まあ、その辺を行ったり来たりしてたと思うんですけど、なんかちょっとね、なんか何かがちょっと歯車がずれてる感じが最近気になりますね。ちょっとね、やっぱ京都がどうなのかなっていう。だって私くん自体ね、やっぱほら、うん、京都どっちかというとあんまり得意ではなさそうな気もしないでもないね。印象は受けるよね。本当だよね。だからね、ちょっとね、君はクイーンになっただけ、君はクイーンどころかなんかね、悲しい感じ、君は悲しいクイーンになっちゃったんですよ。はい、でですね、で自分の命名がね、12着ということで、はい、ね、もずちゃん、もずちゃん、こちら9番人気でした、最終。そうだね、もずちゃんもなかなか、ね、だいぶ下がったねっていう。そう、なかなか合うジョッキーがいないのかな、なんかそういう感じも。なんか弟たけさんなら勝ててたんですけど、やっぱたけさんの方がいいんじゃないかなって思ったり。でもね、前回かな、高松の名じゃない、なんだっけ、スプリンターズステークスだ、うん、それで負けた時にね、あーダメだなっていう。そうですね、ちょっと残念な感じですね。もう一回見たいってみんな言ってるもんね、ファンの方たちは、ね、しかも同じコースであれだったらちょっときついんじゃないかなっていう。そうだね、なんか今回はちょっともしかしたら復活あるかなと思ってたんですけど、それ料理沈んだというのがちょっと残念だ ね、 ね、一緒に勝ったようなメンバーも沈みましたが、多分マナミも頑張ってたんだけど ね、 ね、なかなか難しいよね、女の子同士っていうのも難しいのかな、本当はちょっとわからないけど。そうなのかもね、やっぱね、本当だね、本当そんな感じでしたね。で
まあ皆さんの目玉はジャパンカップということで。そうですね、皆さんどうでしたか。本当 ね、こちらはもうある意味簡単のより難しい、なんだろう、ね、簡単だけど後輩とは 見込めないよっていう感じのレースだったじゃないですか、うん、まあ初心者には割と取りやすいレースだったのかな、うん、ね、だから落とすことがあまりなかったかもしれない。なんで落とした人何をさ入れたか気になるよね。個性的な感じにしたのかなっていう一発、まあ、リバティを逆に一着にした人はもしかしたらいたのかも。そうかもね。ね、そうだね。あとね、まあ一応1着にはイクイノックス、うん、2着にはリバティアイランド、うん、3着にはスターズワースということで、うん、復活でしたね。 1、2、5番人気という形で、はいはい、で5番人気以内の馬は全て5着以内に入ったということで。そうですね、すごかった ね、なかなか順当に来たレースでした、うん、あとドーデュースもいいレースしてましたね。あと大砲良かったですね。結構頑張ってたね、うん、なんか次に合わせてる感じがしたかな。でもともと東京に合うような感じがしないのかな。あ、そうだね、直線が長い分。うーん、でドーデュースに関してはやっぱね、滝さん町、滝さん号なんで、もともとでもね、戸崎さん頑張ってて、ね、今回ね、前回のちょっと修正をして、ね、だいぶ乗ってる感じがしましたね。だいぶ聞いたんじゃない。だよね、ね、だから良かったかなっていう感じはしますけどね。あと私は個人的に残念だったのは父母。父母ね、今回はちょっと馬体が寂しい感じしたかな。ね、したよね。ね、その結果ね、やっぱ、うん、ああなるほどね。やっぱりスタミナ不足というか、なんかちょっとなんか何か足りないなと思って。ね、あとこの、ね、勝敗を見ると外国人ジョッキーがトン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 っていうのが後ろから入っとった。そう、やっぱり上手なのかなっていうのがすごく感じられますね。ねえねえ、結構ね、皆さん結構だいぶ離れたじゃなくて、最後結構僅差だったね、今回 ね、割とだからまあ、うん、よかったんじゃない、うん、あ、いいレースだったのかなって、ね、ただね、なんかタイム的には更新にならなかったね、最初タイムが、ね、2分21秒台なんで。そうですね、ちょっと足りなかったね最初ね。ファンサラスがだいぶ飛ばしてたからこれはと思ったんだけど、やっぱラストの100がちょっと伸びがちょっとそうかそうかそうか浅かったかなっていう。でもパンサラーはやっぱりなんか ね、いいね、かきましてくれるじゃないけど、なんか見応えがある馬だよ ね。でもさ、大砲、うん、にとってびっくりしたじゃん。そうだね、結構後ろにそう引きずられていっちゃうかなと思ったけどいかなかったね。ね、うん、だけどちゃんと近かったっていう、うん、ね、イクイノックスと、うん、ね、カズ君ちゃんと守って自分のペースで走ってたね。やっぱ大砲とカズ君っていうのはやっぱ絆があるのかなというぐらいね、ぴったりの呼吸で走ってました ね。やっぱり今のエースたちなんでね、これは。そうだね、本当だよね。見応えのあるレースだったんじゃないかなというのが、うん、で最後にルメの、ね、涙を見た時にもう本当私も号泣しましたよ、ね、先生と、ね、そう、なんかね、すごい良かったなっていう、いいレースだったななんて思いながらね。リバティもね、まだまだこれからの間なので ね、うん、これから楽しみに、まあ、いいか、良かったんじゃない、ある意味この経験ができたことが、ね、でも、うん、まあね、4キロのハンデがあっても勝てないということが。そうやな、やっぱり、ね、イクイノックスは世界のイクイノックスなのかなっていうのが今回のちょっと分かった点かなっていうのはありますね、うん、まだまだ勉強途中なのかなリバティはっていう感じがしましたね。ねね、はい、ね、イクイノックスは良かったんですよ、はい、イクイノックスはね、はい、ね、妹どうしたっていう。そうなんですよ、ね、ガラサブランカベコニア賞に出たんですが、はい、9レースだったのかな、ね、8レース8レースだね、ですね、2着でした。はい、ちょっとね、兄弟制覇っていうのは一応かかってたからね、うん、みんな周りとも話題、ね、だったじゃないこのレースは、うん、ね、ちょっと惜しかったというかね、ね、なんだろう、うん、ちょっと何か足りなかったね、やっぱりね。しかも結構ね、ほら完敗っていうわけにもなかったんで、余計なんか、うん、なんかね、なんて言うんだろう、なんか一見さ、あの取れるのかなと思ったよね、ちょっと。でも、うん、思ったよりね、ラストの 200m ぐらいで、ね、あ、もしかしたらこれきついかもなっていう。そうだね、取った馬はやっぱ強かったね。ね、うん、ジョアン・モレイラ騎手ですよ。はい、やっぱモレイラ強かったかなっていうのがありますよね、本当。めちゃくちゃでした。はい、そんな感じでちょっと残念でしたね。なのに安いという、みんなね、本当だね、買ってた人はね。ただね、
まだガルサブランカに関してはこれからだからね、まだね、うん、まあこれ2層目だったんだよね、これ2層目、これ2層目なんだ、そうなのよ、そうなのよ、だからね、もうちょっとやっぱり IT4 層目かな、叩きじゃないけどさ、やっぱり走ることで勉強していくこともあるから、うん、多分良くなっていくでしょうね、ここからね、年齢積んで来週にはチャンピオンズカップということで、はい、ね、もうまた大きいレース来ますね、もう G1 っていうことで、またいやー、ほんと目まぐるしい、ね、一応ね、来週にはね、日本の、平地では一番長いと言われている、はい、ステイヤーズステークス、はい、中山の、3600m が行われました長いですね、でそちらに、ね、リオンさん大好きメロディーレンと、そうなんですよ、レンちゃん、ね、メロディーレンが出ますね、で自分大好きアフゴ、そうですね、この 2頭必ず一緒出てきて、最近なんかよく一緒になんかダブりやすいっていうだよね、同じレースに見かけるよね、うん、はい、まあちょっとだいぶ長いので楽しみです、そうだね、本当だ ね、チャレンジカップでは、まあ、見応えとしてはね、ウィンマイティが最後ということで、ね、はい、ね、ぜひね、本当に構想してって頑張ってほしいなと思いますけどね、で、はい、ね、チャンピオンズカップの、見応えとしては、まあ、ビルソンテソーロや、はい、一応パンサラッサも登録はしてるんですけど、はい、多分出ない、これないでしょうね、きっとね、まさかまさかそんなことはね、で、まあ、レモンポップがね、そうですね、私はレモンポップ推しの馬なので、これはまだちょっとドキドキが止まんないでしょうね、うん、きっと、はい、であとはダート初挑戦のドゥラ・エレーデが、ムルザでいきますね、はいはい、これもでも楽しみだね、ちょっとね、確かムルザ、うん、なんかどんな動きをしてくれるか、うん、はい、なので結構面白いレースにはなるんじゃないかなっていう、はい、こちらの方はね、アンケートも取っておりますので、うん、私たちね、ぜひね、アンケートの方をね、ポチッと押してほしいかなって、で頭で買う馬かな、うん、軸馬は本命ですね、うん、そうですね、まあ、何っていうのを出してるので、ぜひね、皆さんポチッと押してほしいかなというふうに思います、はい、ということで、はい、ね、でデータの方は当たったんだよね、データも一応コースを2人ともしまして、はい、まあ1人はね、もう絶対的イクイノックスだったんですけど、はいはい、ね、一応ね、うん、タイトルホルダーが結構面白いかなっていう、はい、ね、でいい感じで構想しまして、復活の兆しも見えたという、はい、そうです、アンカスさんベタ褒めでした ね、これは、はい、サンタさんこうホテル、そうですね、ここから伸びるんじゃないかも一度みたいな感じで ね、書いてましたね、うん、あの X の方で ね、はい、で私の占いの方もですね、ちょっとね、3投目をね、拾うことがちょっとできなかったんですけど、1、2はまあね、言われてた通りに来ましたね、あと本当はね、掲示板内は出てたので惜しいなっていうのがありますが、でも占いで、うん、あのいい馬がほん、ね、かね、いい数出る時って本当に強い馬、強い馬だ ね、本当本当そう思いますね、やっぱ今回リバティとイクイノはね、そうだね、そうやって感じたかなっていう、やっぱり強でした ね、まあ、間違いなくね、強い強い、そうですね、本当にね、ただ消せる馬も消せたのは当たったんじゃないかなっていうのがねえねえ、うん、藤田直子騎手のやつも結構、そうですね、頑張ってましたね、したのかなっていう気がして、うん、そうですね、これからっていうのを言ってたので、これからもうちょっと頑張れるんじゃないかな、頼まに関してもね、なんかね、そうですね、もうちょっとランク落としたら、もしかしたら、うん、ね、G3 とかだったら分かんないです、うん、すごくいい動きしてました ね、 ね、やっぱりなんか女の子として日本人の、ね、代表として出てましたけど、すごく女の子のやっぱり頑張ってるなというのがすごく伝わりましたね、うん、真摯にやっぱりレースの、うん、乗ってるよね、馬にね、うん、その姿が印象的でしたね、すごくね、ね、本当そう思いました、はい、はい、ということで、はい、こんな感じです、はい、ね、12月10日には、香港国際競争もあるので、ね、楽しみなものがいっぱいあって、でもさ、それが全部ね、あの超えていったら今年終わっちゃうね、ね、うん、もうあっという間ですよ、きっと、もう早い早い本当ですね、だから風潮さんで体皆さん壊さないようにね、してくださいね、なんとか治さなくて、そう、今年、ね、インフルエンザはね、ものすごく早く打ってるんですよ、私たちちゃんとね、なのでね、違うんですけど、これは ね、はい、普通の風邪はどうしようもないかなっていうのがはありますね、はい、じゃあ口のツボの方お願いいたします、はい、はい、いきます、はい、いきます、イクイノックス取ったんだから軽さも取れ、あー、そうですね、ね、はい、あとオールナットももうちょっと頑張ってくれ、それも本当ですね、本当、なんでオールナットって名前なんだろうね、もしかしたら納豆じゃないの、自分はね、あのね、オールナットシルクオールナットなんですよ、ナット、あ、ナットか、ナチ、ナットかのこと、あのね、シルクレーシングで、ああ、ね、旧車、里ダイヤモンド産駒
で選んだんです BOG で。だからその一つだけ。あのもしかしてさ、おかめ納豆とかの社長さんとこのまだかなと思ったのに違うのか。ね、なんかね、うん、ほんと、あそういうなのか、なんか面白い名前でもね。納豆だね、納豆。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 なんか言いにくいですよ。うん、俺納豆。ね、あなるほどね。うん。はあね、でもこれからまだね、2歳のままだまだ分かんないからね、ほんとね。ね。そう、分かんないですよ。一応去年撮ったグリューネグリーンとかは、トップナイフとかは。そうですね。で、どこに行ったか。全然。あと今週のりちゃん、ちょっとなんか面白い動きしてましたね。ね。なのでなんか。スーさん、アッシャー。そう。ね。やっぱりのりパパは面白いなと思って見てましたけど。はい、ね、4着2連続という。ああ、そうですね。あとパパについての話題もですね、私ショートの方で出しておりますので、ショートの方をぜひね見てくださいね。なんだっけ、競馬のパパといえばという題メール出しておりますので、うん、はい、そんな感じです。はい、ということで、はい、ではしますね。はい、チャンネル登録高評価よろしくお願いします。お願いいたします。ではまたしましょう。See you again。バイバイ、またね。動画見てくれて感謝です。今日からキムもファミリーだ。この YouTube では毎週木曜日金曜日に競馬情報、その他くじ開封や旅レポ、おたかつなどもしております。そして元アイドルお姉ちゃんや可愛い愛犬ピーナッちゃんも登場するよ。そしてこの動画の副部長である美容さんによるメイク動画や、綺麗になりますよ、メイク動画や今話題沸騰の占いも出しておりますので、ぜひそちらの方もチェックしてみてくださいね。ではまたお会いしましょう。 See you again。 シャキーン。バイバイ、またね。バイバイ、チェックしてね、登録してよ。